顔が真っ白。どうしたの？気分が悪いの？人形が…人形？人形って…ここにあるマリオネットのこと？これがどうかしたの？気持ち悪い…え？あ、いたいた！ちょっとどうしたの？真冬大丈夫？具合悪いの？もう大丈夫。落ち着いたみたいだね。よかった。びっくりするじゃん。驚かせないでよね。もしかして真冬、あの人形に何か感じたの？え、人形？どうしてあの人形を気持ち悪いって思ったの？それは、わからない。ただ、気持ち悪くて。ねえ、奏、よくわかんないけど、真冬体調悪そうだし、その話はまた今度にしようよ。でも、もう少しでわかりそうなのに、真冬が心を強く動かされるものが何なのか。わかった。ごめん。今日は帰って休んだ方がいいかもね。駅まで送っていこうか？平気。一人で帰れるから。あ。結局、何もわからなかった。真冬は何か強く感じてるみたいだったのに、あの人形に何を感じたの？わからない。今の私には、あ、そうか、私にわからないなら。いつ来ても静かな場所。今日はどこにいるかな。すぐに見つかるといいんだけど。あ、かなで。ミク、よかった。すぐ見つかって。いらっしゃい。今日は一人で来たんだね。うん。あれ、ミク、それってあやとりしてるの？うん、楽しいよ。水木が教えてくれたの。一人でここにいたら退屈だろうって。そうなんだ。それで？今日はどうしたの？うん。ミクに聞きたいことがあるの。真冬が感じていること？うん。それが分かれば、真冬を救う曲を作る手がかりになるかもしれない。そう思って。いろいろ話したりしたんだけど、まだよくわからなくて。あの時、真冬のそばにいたミクなら、何かわかるかもしれないって思ったの。そう。でも、私にも、今の真冬が何を感じてるのかは、わからない。この世界は、真冬の思いでできてるけど、今の真冬が、何を感じてるかは、そう、そうだよね。でも、奏と一緒に考えることはできるよ。ミク、ありがとう。今日、みんなで行った人形店では分かりそうだって思ったんだけどな。人形店？そう、それで真冬がある人形を見た時にすごく嫌そうな顔をしてたんだ。だから何か感じてるんじゃないかって思ったんだけど。それってどんな人形だったの？ドレスを着た綺麗な人形だったよ。
金色の鳥かごみたいな台座があって、あ、マリオネットだったみたい。マリオネット、どうしたのミク。似てたのかも。え、その子真冬と似てたのかも。どういうこと。なんとなくそう思っただけ。